司令官、トゥービー、一体何をして地上の僕たち地上、あれはそうだからいや、汚染違う。トゥービー、くそ、扉がバンカー内部までウイルスが入ってるのか。それもオペレーターさん、違う。9S、あれは私たちがネットワークコミュニティ話しかそんなことが。ずいぶん楽しませてもらったけど、もうここの基地が終わり開いたよ、トゥービー。現在、バンカー内部レコードが全部起動状態になりました。全ヨルバク隊員は速やかにバンカーへ退避してください。繰り返します。現在、バンカー内部レコードが全起動状態になりました。全ヨルバク隊員は速やかにバンカー内部人類に栄光4年崩壊意識がトゥービー、油断しないで。このご飯美味しくないいつ終わる？お前るチビさん、私オペレーターそうお花をありがとう。そんな砂漠のバラをしてあなたいつか私司令官、この基地はもうダメです。一旦退避しましょう。どうしてお前たち二人は汚染されてないんだ。わかりません。いえ、おそらく僕がデータ同期を保留していたからです。以前バンカーのサーバーデータにノイズがあったので、それが気になって。そうか。アクセスユニットは汚染されています。格納庫に行って飛行ユニットを奪いましょう。仕込んでおいたウイルスがこんなに花開いてるよ。司令官、格納庫から飛行ユニットで脱出します。司令官、早く。私はいけない。